初球ストライク。外れました。さあ3球目は何か。インサイド変化球外れます。打ちました。山田が掴んで3アウトです。この回ベイスターズ結局3人で攻撃を終えています。2回終わって1対0、1点リードはスワローズです。里崎さん、立ち上がりに攻められてしまいました。今日は本調子ではなさそうに見えますがいかがでしょうか。まあただベンチとしては最低5回までは投げてほしいと思ってるでしょうね。そうですよね。大きく外れました。ボール先行です。次が3球目。高めのボール打ちました。ここは打ち上げています。ライトが取りました。ワンアウトです。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。まあそうですね、選球眼のいいバッターなのでストライク先行でいきたいですね。なるほど、そうですか。ストライクになります。ノーボールツーストライクです。あー、いいボールでしたけどね。外の変化球わずかに外れました。低めの変化球です。インサイド打ち上げました。打球はセンターへ。ここはセンターが抑えています。ツーアウトです。今画面に出ているのが先ほどの配球です。アウトコース決まってストライク。スピードボールを持っています。チェンジアップ外れました。次はしっかりと厳しいところにコントロールしていきたいですよね。なるほど、さあどう来るか。これが4球目。打ちました。ショート取った。一塁アウトで3アウトチェンジです。この回スワローズ3人で攻撃を終えています。1対0、1点リードはスワローズです。これから3回の裏、追いかけるベイスターズの攻撃。8番バッターはキャッチャー伊藤。ベイスターズ1点ビハインドで迎える3回の攻撃です。初球空振りです。インサイド落ちました。セカンド取る。アウト。
スタンドのファンからも歓声が届きます。ここはファインプレーに阻まれてしまいました。里崎さん、今のプレーご覧になっていかがですか？これはいい判断でしたね。ピッチャーに打順が回って先発の今永がバッターボックスです。当たればいいところに飛ぶこともあるんでね、バットを出していってほしいですね。そうですね。さあまず1球目、引っ張った、この当たりはどうか、ワンバウンドヒットになりました。ランナー出塁しました。ワンアウトランナー1塁です。打順は1番に帰ります。バッター大和、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。ベイスターズ同点のランナーが出ています。これが1球目、インサイド落ちました。これはどうか、グラブが届いた、アウト。スタンドのファンからも歓声が届きます。なんとか得点まで行きたかったんですが、最後はダブルプレーに仕留められました。ランナー出ましたが、ベイスターズ得点には至りませんでした。3回終わって1対0、スワローズが1点をリードしています。バッターは4番雄平。ここはさっき打たれたスライダーをどう使うか、あるいは使わないかに注目したいですよね。なるほど。さあバッテリーとしてはそこをうまく逆手に取っていきたいところ。打ちました。これはどうだ、大和、これでマルチヒット、ノーアウトランナー1塁です。これが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。打席には5番バッター村上。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ヒットで走ってきた、キャッチャー二塁送球する、セーフ、盗塁成功。この場面で盗塁を決められてしまいました。まあそうですね、走ってくるとは分かってたんですけどね。痛いですよね、ここは得点ジャスト抜けた、セカンドランナー帰れば追加点、バックホームする、センター前ヒット。ベイスターズさらにピンチが続きます。これで一塁三塁とされています。ここからどう動いてくるでしょうか。もう少し慎重に行きたかったですね。打順は6番荒木。ベイスターズ連続安打でランナーを背負っています。連打を浴びてますんで、ここで打線に勢いをつけさせないようにしたいですね。さあ追加点は許したくないこの場面です。いきなり牽制、タッチもセーフ。これではバットが出ません、ストライクです。三振を取りたい場面ですよね、ここは。なるほど。さあどういうリードをしてくるのか。変化球打った、三遊間抜けた、中継にボールが送られる、サードランナーホームイン、スワローズ追加点を挙げました。2対0になりました。ベイスターズなおも二塁一塁のピンチ。抑えたかったんですが、タイムリーが出て追加点を奪われています。まあ、踏ん張っておきたい場面だったんですけどね。試合中盤徐々にリードを広げられています。さあそしてバッターボックスには西浦が入ります。さあなおもピンチの場面。この流れをここでしっかり食い止めて切り抜けたいですね。なるほど、そうですね。ここはゴロを打たせたいですよね。そうですね。左に切れてファウル。里崎さん、ゲッツーを狙うときはどういうリードをするんでしょうか。
まあインコースを詰まらせるか、もしくはアウトコースを泳がせるか、まあどちらかでゲッツを狙いたいですよね。なるほど、そういうピッチングができるかどうか。平行カウント、インサイド打った、ショート正面、難しいバウンドをさばいて二塁フォースアウト、アウト、ゲッツを取りました。まあこっからどう抑えるかですね。まあ点差を広げられないようにここでしっかり止めておきたいですね。うん、そうですよね。さあこの場面で打席には8番の中村が入っています。ここは歩かせて次のバッターと勝負した方が良かったと思いますね。うん、なるほど、このまま勝負するんでしょうか。うん、体に近いところ、ボール先行です。アウトコースストライク、さあ4球目は何か、ストレート打った、セカンド正面、一塁アウト、これで3アウト。しかしこの回スワローズ1点を追加しています。2対0ヤクルトスワローズのリード広がっています。DeNA ベイスターズ4回裏の攻撃になります。2番バッター石川、ベイスターズビハインドで迎える4回の攻撃です。いいところへ決めてきます。ストライクです。痛烈、これはどうか、ヒットになった。先頭バッター出ました、ベイスターズノーアウトランナー一塁です。バッターボックス外、先ほどの打席はセンターフライに倒れています。高めのボール、ライトへ打球伸びる、ライトが取りました。打席には4番バッター筒香、先ほどの打席は同点のチャンスだったんですが最後は空振り三振に倒れています。打ちました、ショートうまくさばいてセカンドフォースアウト、一塁転送はアウト、ダブルプレー。なんとか得点まで行きたかったんですが最後はダブルプレーに仕留められました。ランナー出ましたがベイスターズ得点には至りませんでした。4回終わって2対0ヤクルトスワローズがリードしています。里崎さん、ここは我慢のピッチングが続いていますが粘ってほしいですよね。まあそうですね、ただベンチではそろそろ交代っていう考えもあるんじゃないですかね。まあ、そうかもしれませんね。継投策もキーになってきそうです。低いところへ決めてきました。インコース決めました。ワンボールツーストライクです。見逃し三振、まず一つアウトを取りました。打順はトップに帰って太田、先ほどの打席はライトフライに倒れています。今永、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。今日の先発ピッチャーはベイスターズが今永、そしてスワローズがスアレス、この二人の投げ合いとなっています。アウトコース空振りです。151キロ、3球目は何で来るか、打ちました、石川アウト、2アウト。2番バッター青木、先ほどの打席はセンターフライに倒れています。先ほどはアウトになりましたけど、あわやというような当たりでしたからね。ここは慎重に行くべきでしょうね。はい、そうですね。2アウトランナーありません。
いい当たり、ダイビングキャッチ、素晴らしい反応です。見事なダイビングキャッチです。ここは素晴らしいプレーが飛び出しました。いやー、これはビッグプレーですよ。この回スワローズ三者凡退です。2対0、ヤクルトスワローズがリードしています。打順は5番ロペス。まあ、前の打席はストレートを打たれましたから、ここはストレートの使い方を考えたいですね。さあ、ここはどういった攻め方をしてくるか。微妙なところを攻めてきます。ストライクです。高め打ちました。これはショートライナー。バッターボックスには6番宮崎。先ほどの打席はショートゴロ、併殺打となってしまいました。まずはワンアウトを取っています。厳しいコースにまず投げ込んでいきました。改めてお聞きします、この宮崎、バッターとしてはどういう特徴がありますか？打った、セカンドの右抜ける、ランナー出塁しました。ワンアウトランナー一塁となりました。さあ、一塁にランナーを出していきます。バッターボックスには神里。まあ、ここは送りバントでいいかもしれませんよね。なるほど。